はい、哲也です。今日は NATO 首脳会議、反中姿勢を鮮明に、日本も加盟すべきかというテーマでお話ししてみたいと思います。僕はね、いつも最近岸田政権に対して批判してますよね。ただね、岸田さんいいとこもあるんですよ。で、それはなぜかというとね、この安全保障問題に関しては結構シビアですよね。おそらくアメリカから現実の情報をいろいろと聞かされてるんじゃないでしょうかね。おそらく台湾有事というのもかなり現実味を帯びてきてるということなんじゃないでしょうか。そうじゃないと防衛予算を2倍に増やしたりしないでしょう。で、今回もですね、いろいろ批判があるんですよ。九州地方とかで水害が発生しててね、大変な状況になってるのに、この時期にですね、NATO の首脳会議に、オブザーバーという形なのかな、参加しているということでね、外遊している場合かという批判を受けてます。しかしね、日本の安全保障、国の防衛ということはね、これ非常に重要なので、もちろん被災地のことを考えるとね、そんな外国行っている場合かという気持ちももちろんわかるわけですけれども、岸田首相一人がね、被災対策をやらなきゃいけないという話でもないので、執行部あるいは上層部というのがね、いるわけで、そこでしっかりやってもらえばいいんじゃないかなと。で、岸田さんはやっぱりですね、日本を守る、日本の安全保障問題に関してね、最大限の力を発揮していただきたいというふうに思うので、NATO の会議に出たことについて僕は批判的ではないんですね。それでね、この NATO の首脳会議っていうのはどういう状況だったかということなんですけどね、その様子を読売新聞が伝えてますので、それをまず読んでみたいと思います。NATO 共同声明、中国の覇権主義的行動に強い懸念、事務総長、国際秩序に挑戦しているというタイトルなんですね。リトアニアの首都ビリニュスで開催中の北大西洋条約機構 NATO 首脳会議は11日、初日の討議を踏まえて共同声明を採択した。もう初日、もう1日ごとにやるんですかね、これね。中国の野心と威圧的政策は NATO の利益や安全、価値観への挑戦だと明記し、覇権主義的行動を続ける中国に強い懸念を表明した。日本を含むアジア太平洋地域のパートナーとの連携強化も打ち出したということでね、もともとその NATO というのはね、ソ連、今のロシアですけども、それに対抗するためにできたというふうに言われているわけですね。だから常に話し合いの焦点は、旧ソ連、ロシアにあったわけですよね。ですけど今回の首脳会議はなんとね、これまで NATO がそれほど問題にしてこなかった中国に焦点を当てて議論したということなんです。これが非常に大きいですよね。そして、岸田さんも呼んだということは、やっぱりね、アジア太平洋地域も、中国というのはね、アジア太平洋地域にあるわけでしょ。ですからそことの連携をしっかり取らなきゃいけないということで、岸田さんを呼んだということだろうと思うんですね。認識をやっぱり共有しとかなきゃいけないんでね。だから僕はそういう意味で岸田さんが言ったのは良かったんじゃないかなというふうに思ってるんですけども、いずれにしてもね、NATO がここまで中国に対して警戒心を出すっていうのは本当に初めてじゃないかと思うんですね。続きを見ます。声明では中国は幅広い政治的、経済的、軍事的手段を用い、世界で着実に影響力を拡大させていると指摘し、重要技術や鉱物資源を支配しようとしていると警告した。はい、これね、冷戦時代のソ連と中国は全然違うのは、よく言われていることですけどね、経済的結びつきが深いんですよ、西側とね。冷戦時代はソ連と西側諸国というのは経済的結びつきというのはほとんどなかったわけでしょ。だけど中国は経済からインベージョンというか侵入していってますからね。だから中国依存の国っていうのは結構あるわけですよね。日本も最大の貿易相手国中国ですから、そういう意味では中国依存の国なのかもしれませんしね。ヨーロッパもそういう国多いですよね。ですから旧ソ連とは違ってね、なかなか複雑なわけですよ。はい。で、経済の、いわゆる資源とかそういったものを中国が支配することによって、西側社会を支配しようとしているということにつながるんだと思うんですね。中国は核兵器を急速に増強させているとして、核政策の透明性向上を強く求めた。中国というのは言ってみればジャイアンみたいな国じゃないですか、ね、そのジャイアンの国に攻め入ろうという国があると思いますか、ね。日本はもちろんですけども、他の国だってね、中国に侵略しに行こうなんてね、思う国はないわけでしょう。
じゃあなぜあれほど大きな国がですよ、軍事大国がさらにですね核兵器を増強しようとしているのか、ね、考えることは一つしかないじゃないですか。自分の国を守るためではないわけでしょ、ね。NATO のイエンス・ストロンベルグ事務総長は記者会見で、中国はますますルールに基づく国際秩序に挑戦していると述べた。これ結構厳しい言葉ですよね。国際的なルールを守らなければならないというね、これはもう世界共通の思いですからね。それを、まあ、あの大国が破ろうとしているということなんでしょうね。焦点だったウクライナの NATO 加盟について、声明には条件が満たされ加盟国が同意した場合に手続きを進めると盛り込んだが、具体的な時期は明示しなかった。まあ今明示できないでしょうね。もしウクライナが NATO に入れば、これ集団安全保障体制ですからね、参戦しなきゃいけない、 NATO が参戦しなきゃいけないということになりかねないわけで、そうなると第三次世界大戦勃発ということになりますからね。まあ、今も第三次世界大戦に近いのかもしれないですけどね、本当は。まあ、それがより明示的になるということでね、やっぱりそこは慎重になってるんでしょう。ロシアをめぐっては、最も重大かつ直接的な脅威とする従来の表現を維持し、ウクライナからの即時撤退を改めて要求した。まあ、これは当然のことでしょうけどね。まあ、ただ先ほどから申し上げてますように、今回の NATO の首脳会議は完全にですね、中国対中国のね、どういうふうに牽制するか封じ込めるか、そういうことについて意見交換がなされたということで、あるいは共通認識を形成したということになるんじゃないかと思うんですね。で、これに対して石井さんがこのようにコメントしています。それは大変良かった。本来西ヨーロッパの防衛を任務とし、中国問題とは無関係だった NATO は明確に中国を朝鮮イコール脅威だとみなした。これではインド太平洋の日米同盟クアッドと西の NATO が連携すれば、まさに東西から中国を封じ込める体制が出来上がるということでね、非常に前向きに石井さんは捉えておられますね。で、僕もですね、やっぱり同じような意見なんですね。石井さんのツイートをこのようにリツイートしました。石井氏、クワッド、日米豪印と西の NATO が連携すれば、まあ、これ日米同盟も含めてますけどね、西の NATO が連携すれば、まさに東西から中国を封じ込める体制が出来上がる。フランスなどの抜け駆けは気になるが、東西から中国を牽制する体制が出来上がりつつあることは歓迎したい。あとは日本人が次の危機が台湾そして沖縄に迫っていることを強く認識すべきだというふうに書きましたね。まあ、なぜこのように書いたかというと、日本人はですね、まだちょっとお花畑なところがあってね、台湾有事や日本有事と考えてない人結構多いんですね。まあ、沖縄も虎視眈々と中国が狙ってるということについてもですね、あまり知らない人が多いんじゃないかなと思うんですね。中国では、琉球特別自治区なんとか会とかいうのがあってね、まあ、沖縄は琉球であり、もともと中国の属国なんだから、中国の属国あるいは中国の一部にしようというね、そういう動きがあることはもう紛れもない事実なんですよね。そういったことをあまり知らない人がいて、今のままでいいんじゃない、そんなに対中問題を意識しなくてもいいんじゃないかなと思っている人がまあまあいるんですよね。まあ、日米同盟もあるしという考え方なんですよ。そこでね、僕はちょっとこのように聞いてみたんですね。ツイッターアンケートです。日本は自国を外国からの侵略から守るためには日米同盟だけでは不十分なので、 NATO に加盟すべきとの声もありますが、どう思いますかと。今岸田政権は NATO に加盟するかどうかの模索をしている段階じゃないかと僕はまあ勝手に想像してるんですけどね。ですからこのような質問をしてみたわけです。選択肢は3つありまして、 1.NATO に加盟すべき、 2.日米同盟のみで十分、 3.その他ということなんですね。その他を選んだ方はどんなような具体的な意見があるのかをお聞かせくださいということだったわけです。はい、アンケート結果はこのようになりました。はい、ドーン。1.NATO に加盟すべきが 75%、 2.日米同盟のみで十分が 14.1%、 3.その他 10.9% と。まあね、僕は意外だったんですけど、 NATO に加盟すべきという人が 75% もいたんですね。で、日米同盟のみで十分という人が意外と少なくて 14.1% と、これはちょっと意外に少ないなという感じですね。まあ、僕は正直言いますと NATO に加盟すべきだと思ってる派なんですけどもね、どちらかというとね。
ですから僕の意見に近い人がかなり多かったので、まあ、これはある意味で嬉しい誤算だったんですけど、僕はね、NATO に加盟すべきが 50%、 日米同盟で十分が 50% ぐらいでね、まあ、半々ぐらいで分かれるのかなぐらい思ってたんですけども、結構 NATO に加盟してほしいという人が多いようですね。まあ、日米同盟には問題があると思います。でどういう問題があるかというと3つほどあってね、1つは緩い同盟なんですよね。これはあの NATO の場合はですね、どっか NATO の加盟国31カ国ぐらいあったと思いますけど、そのどっか1カ国でもですね、戦争に巻き込まれたら参戦すると、他の全ての国が参戦するということですからね、これ自動的に参戦するわけですからね。こういう非常にこうリジットというか厳しい同盟ではなくて緩い同盟なわけですよ。だから日本がもし攻撃された時どうするかって、アメリカで議会を開いて参戦しましょう、日本のために助けましょうみたいなことが決まれば参戦するということですよね。まあ、その間日本は単独で戦っておかなきゃいけない、まあ、時間が結構あるわけですよ、ね、まあ、そういうこともあるしね。それから米国の関与度、つまり日本に加勢していいよと議会が認めたとしてもですね、あのどの程度関与するかっていうのは分からないですよね。まあ、日本にとにかく全面的に戦わせて、まあ、米軍は後方支援でできるだけ武器弾薬をね供給する側に回って、あるいはいろんな情報を提供するだけにして、メインは日本の自衛隊に戦ってもらおうとなるかも分かりませんしね。これは分かりませんよ、その時の情勢次第ではね。あるいは日本が核攻撃を受けた場合にもですね、アメリカに核が飛んできちゃいけないので核の反撃はしないよということになるかも分かりませんね。ですから、まあ、関与度がどこまであるのかというのが分からない。3つ目がですね、三正面の戦いに耐えられるかということなんですね。まあ、日本を中国が例えば沖縄にしても、あるいは九州のどこかに入ってきたとした場合にですね、じゃあ中国だけが来るかというと、僕は北朝鮮とロシアも同じ同一の行動を取るんじゃないかなと、まあ、その可能性は少なくともゼロではないだろうと思うんですね。連携プレーを取る可能性があるわけですね。そうすると三正面作戦になるわけじゃないですか。で三正面作戦になるとね、やっぱりいかに米軍が世界最強といえどもですね、これはなかなか厳しいですよ。ですから日米同盟だけで十分というわけにもいかないんじゃないかなと僕は思ってるわけです。で、まあ、NATO の加盟というのが、まあ、僕は支持してるわけですけども、これも2つほど問題があってですね、1つは NATO 加盟国による反対があったらもう入れないわけですよね。まあ、現にあのフランスのマクロンさんはですね、東京に NATO の連絡事務所を置くことが決まりかけたときにですね、反対意見を述べました。これ NATO というのはある一定の大きさの問題については加盟国の一つでも反対があれば実行しないことになってますから、これは当面は実行されないということになったんだと思うんですよね。まあ、あの説得次第かもしれませんけども、まあ、フランスなんかは反対しそうですよね。日本は北大西洋じゃないじゃないかとかいう、そういう変な理屈でね、まあ、名前変えればいいじゃないですか、ね、そうだったらね。中国との経済的な結びつきって強いからね、やっぱり中国に対する配慮っていうのがかなり強いんじゃないかと思うんですよ、フランスなんかはね。ドイツもそうかもしれませんね。ですからね、 NATO に加盟できるかどうかっていうのは NATO 諸国の一つでもね、一カ国でも反対したらもうダメなわけで、全てが全会一致で、あ、日本どんどん入ってきてくださいと言ってくれないといけないので、まあ、言ってくれるかどうかという問題があるんですね。まあ、財政問題があるんでね、まあ、日本が来てもらったらお金だけちょっとがっつりもらおうやという考え方になるかも分かりませんけども、まあ、この NATO 加盟というのはなかなか厳しい面があるということですね。まあ、2つ目はですね、憲法上の制約があるんですね。日本国憲法というのは個別的自衛権は認めていると思いますけど、集団的自衛権というのは全面的に認めているかどうかって、あの条文だけではなかなかそのようには読みづらいですよね。例えば NATO に入って北大西洋のどっかの小さな国が攻撃された時に、日本は例えばロシアに攻撃されたとするじゃないですか。じゃあロシアに攻撃しますかっていう話ですよね。これは憲法上できるんでしょうかという話です。なかなか厳しいんじゃないでしょうかね。そういうことを考えるとね、やっぱり NATO に入る、この NATO というのはもう自動参戦してくれますから、もう最強の安全保障になるわけですけどもね。だけど憲法を変えない限りこれは厳しいだろうということで、この2つの制約がありますね。はい、ということで、まあ、僕は日米同盟だけではなかなか不十分なので NATO に加盟すべきだと思ってますが、そこにもハードルがあると。それからね、その他の中で、まあ、あんまり出なかったんだけど、やっぱりクワッドという言葉は結構出たんですね。クワッドというのは日米豪印の4カ国でなる戦略的対話の枠組みなんですね。でこれは中国包囲網になるということはある意味では正しいんですけれども、ただあの軍事同盟ではないんですよね。これね、まだ軍事同盟まで昇格はしてません。
まあ、コロナの問題を話し合ったり、気候変動の問題を話し合ったりとか、サイバー攻撃の問題を話し合ったり、まあ、安全保障の問題ももちろん話し合ってるんですけども、まだその軍事同盟、つまりお互いの国がもし攻撃されたら参戦して助けますよっていう軍事同盟ではないんですね。だから、まあ、クワッドを軍事同盟化するというのも一つの選択肢ではあるんですよね。まあ、しかし現状ではそこまで持っていくのはなかなか難しいと思うんです。まあ、クワッドね、結構ね、経済力も軍事力もあるんですよ、実はね。これ軍事同盟すると結構大きな同盟になると思いますよ。この日経新聞の記事によると、中国との対比なんですけどね、4カ国で中国に対抗した場合ですね、どうなるかというと、 GDP ではだいたい中国の30兆ドルですから、中国の2倍強ですね。それから軍事力は4倍、約4倍になるということで、クワッドだけでも軍事同盟化するとですね、対中なんていうかな、包囲網というのか、対中牽制にものすごくなると思うんですね。だけどそういう機運になるかどうかというのはね、まあ、安倍さんみたいなリーダーシップのある人がいれば別ですけども、今の岸田さんでそこまで持っていかないんじゃないかなというふうな気がしています。まあ、そういう意味でね、当面日米同盟だけでやっていくということになると思うんですけども、まあ、将来的にはクワッドの軍事同盟化、あるいは NATO への加盟ということですね。こういうことを日本は選択として考えていかなきゃいけなくなるんじゃないでしょうかね。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた。 Good luck。 目覚めよ日本人。今回のようなお話に興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。